クロのバスケ歌身体画役などで知られる声優、小野ゆうきが10月2日更新の公式ブログにおいてフリーへの転向を発表。また7年前に結婚していたことについても合わせて明らかにした。小野は公式ブログ、小野ゆうきトコムにご報告です。と題した記事を投稿。私、小野ゆきは11年半にわたってお世話になりました。 株式会社アトミックモンキーを退所させていただき、10月1日よりフリーで活動させていただくこととなりましたと綴り、フリーに転校したことを伝えた。さらに、もう一つ、ご報告です。と続けた記事においては、私、小野祐希は一般女性と7年前に入籍させていただいておりますと明かし、その理由について事務所に所属させていただいている間、 なかなか発表の機会がなく、フリーとして活動を開始する、このタイミングでのご報告になってしまいましたと記した。今後の活動については、変わらず、精神誠意努めさせていただきますと結んだおの。加えて、同日より公式サイトを開設したことも影響したのか、ツイッターで、あのー、すまんみんな。公式ホームペやブログにアクセスしてくれるのはすごく嬉しいんだが、 アクセス方で俺自身も見られないという、嬉しい悲鳴、と呟いており、ファンによる反響と祝意の大きさを伺わせる報告となった。新雪ーナンバーオールライツリザーベド。<music>